ピッチャピチャ戦果を拡張中なり。ことの端前で、喧嘩競争、3。全国の喧嘩競争ファンの皆様おはこんばんちは、おはこんばん。主力艦艇の最新装備への換装が終わった1948年2月から再開。ボート社の戦闘機バンガードの運用開始、3月。今こんな感じやで、この世界線は戦艦が少ないね。ほんまにな。日独英の戦艦が少ないのは戦争があったからやけど、それにしても少ない。ここまで少なくなるとは思わなかったよ。それな、ロッキードが飛行艇を独自開発、性能はあんま変わらんし、ええわ。4月、新型のジェット対応空母を設計。今の最大排水量は4万7200トンやな。80機くらいはいけそう。減らすの？ミサイルのダメージで怖いのは火災やし、なるだけ装甲をつけときたい。あんまり中途半端な装甲だと防げるか微妙なところだけど、命中しやすいのはスーパーストラクチャーやったな。上部構造物は防御しにくい場所。装甲なし90にするか、装甲あり80にするか。ちなみに100以上にすると発艦に時間がかかっちゃうよ。せやから多くても95くらいにすることが多いな。対空は3インチ両用砲に。ほんで装甲貼っとくか。フラット装甲にしとく。デッキは命中しにくいので減らして、アッパーベルトとエクステンデッドを薄く貼っとく。フラットなら全体に装甲を施せるけど、これで防御効果あるのかな。5万トンまでいけたらもっとがっつり厚くできたんやけど、とりあえずはできる範囲で。航空機は90になったで。サラトガ級空母、排水量4万7200トン、速力30ノット、ベルト走行2インチ、デッキ走行2インチ、主砲3インチ連装両用砲8機、搭載機90。あと2000トンのディケーター級駆逐艦のレーダーと対空装備を完走。技術はウラン、資金にも余裕あるもんね。4インチ自動装填装置を発明、重量には余裕がないのが多いんで、改装はまだ。5月。レーダーカウンターメジャーズの発明で、スペシャルスクワドロン編成時に敵のキャップと対空効率が減少。そういや、スペシャルスクワドロンのことを忘れとった。早期警戒機や対戦哨戒機などを編成する飛行隊のことらしいよ。ゲーム内の効果は、編成してると航空機の効率が増加するみたい。編成は混合で、こちらから機種を指定することはないよ。なお、レーダーカウンターメジャーズは妨害電波や CHAF などの技術のことです。6月。敵に戦艦を乱し、戦艦じゃなくてミサイル巡洋艦を設計。主砲は8インチに自動装填、HSSM を4機8発搭載。4インチ自動装填が来たし、対空はそれで。戦隊は軽めにしとく。ちなみに他国は相変わらず10インチ搭載艦を建造してるよ。あんま砲戦はしたくないな。あ、ちなみにこの辺から速力は控えめにしとるで。ゲーム的には一番重量を削りやすい。史実的には二次大戦の高速艦が35ノット以上なのに対して、戦後は30ノット台前半くらいに落ち着きます。これには装備の重量増大、コスト増大、誘導兵器の発達などで速度の必要性が低下したと考えられます。まあ公開されてるスペックなので、実際はもっと速いかもしれませんが、とりあえず重量を削れるようにしといて、こんなもんやな。それとレイクシティ90巡洋艦、排水量1万4000トン、速力32ノット、ベルト走行6インチ、デッキ走行2インチ、主砲8インチ3連装3機、副砲4インチ連装両用砲6機、HSSM4 機8発。アングルドデッキを発明、ちょうど設計中でよかったわ。6月。ホーネット級3隻をアングルドデッキ化、アップデートしたから、自動でアングルドデッキグラフィックにしてくれるね。変わりすぎやろ。あとなんか違和感があるわ。なお、コンバート直後は一度改装しないとバグって変更できない。なんでやねん。しゃあない。そのまま改装するで。アングルドデッキは準備時間と発着艦時間が短縮されるよ。それとヘビージェットを運用するなら必須だね。容量が減るから、ジェット格納庫はまだ。改装費は休め。めんどくさかったんで、エセックスも自動コンバートを使った。5インチ両用砲を4インチ両用砲自動装填に。同じデザインになったけど、エセックスとホーネットは純同型艦やから同じでええな。3インチ自動装填装置の改良で3インチの効率増加。サラトガ級を再設計。ほんで、サラトガはデザインを踏襲して変更。なんか録画時間が長い動画があると思ったら、そんなことしてたの。これはあくまでうちのやり方な。まず、アングルドデッキってビジュアルがあるからそれを置く。このままやと色が変えられないんで。
スーパーストラクチャから削除してもええとこを探して、それを使うで。線を引くときは左右対称にならんようにな。ほんで、アングルとデッキに合わせて線を引く。線はたまに変になるから、適度にセーブしてね。線を引いたら、さっき置いたデッキを削除。線体の対象部分が気になったんで、引き直して、色を同じに。あとは部品を配置。ラインとかでファイルを検索すると、ラインがいくつかあるんで、気に入ったのを配置してく。ファイルを開くときの検索は、アスタリスクラインアスタリスクにするよ。とりあえず、センターラインとかとアレスティングワイヤーさえあればええかな。実際の空母を見ながらやってくといいと思うよ。多少のズレは多めに見て。ここで、サムネの改装後のエセックスを見てみよう。エセックスとホーネットの3隻は自分でデザインすればよかったな。こっちは新規だけど、その4隻は改装だから自分でやった方がそれっぽくなったかも。砲弾数とか見直して再設計完了。搭載数と兵装に変更はないよ。フランスとオーストリアの同盟が解消。前の戦争が大きくなった要因が解消されていっとる。ドイツが台湾に派兵しようとしてるんで国連で対応。日独、英欧がそのままだね。ドイツ軍は撤収した。相手はファシストやし、テンションが上がりやすい。9月、サラトガ級空母を一隻寄港。ソルトレイクシティ級巡洋艦を二隻寄港。24000トンのエンタープライズ級をアングルとデッキ化。これも自動だね。手動でやると30分かかるし。ラングレー級空母も改装。ただこっちはサラトガ級が就役したら解体予定。この辺はジェット機が運用しづらいもんね。対戦魚雷の改良で、魚雷装備艦の対戦効率が増加。魚雷が2門あると対戦能力が増えるよ。実際だと水上艦の対戦魚雷は単魚雷であることが多いので、超魚雷発射艦だと違和感があります。コルベットでも搭載可能な単魚雷発射艦を実装してほしい。10月。潜水艦を10隻追加。中型10で2400やな。毎月の建造費はあんまり変わらないけど、期間が伸びてるよ。公募してた推定。ちなみにレシプロ系の性能は1952年で頭打ちになる。それ以降は公募する必要も薄くなるな。中型爆撃機だけはジェット化して、最後まで性能が向上するよ。ノースアメリカンが独自開発した機体、めっちゃ早いやん。採用で。名前はアスパイア。11月。雷撃機ボーイングボルチモアが運用開始。上海が日本から独立。雷撃機はもう一種類開発中やから、信頼性を見てからやな。12月、ダイビングミサイルを発明。え、マジで？ドクトリンで使用可能に。全プレイ中、一度しか開発できなかった技術が来とる。水中弾やボム弁当ペードなどと同じように、命中直前に水中にダイブして魚雷になるミサイルです。スウェーデンでミサイルが試作されたそうですが、重装甲の戦闘艦が姿を消していったので、実際には運用されませんでした。そういや、ボム弁当ペードとか元ボンバが来とらん。そのあたりは特定の国固有の兵器だからね。開発確率は低くなってるよ。雷撃機グラマンタイガーキャットが運用開始。1949年1月。信頼性はまだわからんか。ライトジェット戦闘機を信頼性速度で公募したで。テンションが低いので海軍予算が減少。低いか。ロシアが13インチ砲品質1を売ってくれるって。砲の品質増加は久々やな。購入しとく。研究ポイントを別の砲にできるしな。ロッド破片弾頭の発明で対空砲とサムの命中率増加。連続ロッド弾頭？それの前身のやつです。ミサイルのタロスに搭載されたらしいのですが、検索しても連続ロッド弾頭か、現代の運動エネルギーロッド弾頭しか見つからなくて、アメリカの特許によればこんな弾頭らしいです。特許。実際、どのような性能だったのかという情報が今のところ入手できていません。あと威力はともかく命中率が上がるか？という疑問もあります。このゲームの連続ロッド弾頭も命中率増加になってるんだよね。へえ。2月。モノパルスレーダーの発明で偵察レーダーが5に。昔のウプ主のサムシムという動画で、モノパルスはパルス幅が非常に狭いレーダーと言ってますが、これは間違いで。機械的で発信回数が多く、ジャミングもしやすいというコニカルスキャンに変わるレーダーです。モノパルスでは1回の発信に対して4箇所受信できるようなアンテナにして、受信信号の信号強度または位相の差分によって中心を捉えるのがモノパルスレーダーになります。コニカルスキャンでは回転しながら4回以上パルスを発信する必要がありますが、これならコニカルスキャン1回転分の情報を1回のパルスだけで受信できます。
それでモノパルスってことやな。ノルウェーの港が172。3月、ノルウェーの港はさらに拡張。4月、サラトガ級が1割安なんで寄港。5月何もなし、6、7月録画ミス。航空対潜追尾魚雷の発明で航空機の対潜効率が増加。推定のカーチスインベーダーが運用開始。9月、イギリスとオーストリアの同盟が解消。公募してたライトジェット戦闘機。耐久もあって、航続距離の長いマーティンの機体を採用。中型爆撃機ノースアメリカンアスパイアが運用開始。10月、ボーイングボルチモアの信頼性が最低なんで退役。飛んで11月、潜水艦が竣工。12月、改装レノ級軽巡を参考に、魚雷を追加した軽巡を設計。レノ級は改装時に魚雷を全部下ろしたけど、技術発達で重量に空きがあったよ。デンバー級軽巡洋艦、排水量8000トン、速力31ノット、ベルト走行3インチ、デッキ走行2インチ、主砲5インチ連装両用砲4機、魚雷発射艦3連装2機、HSSM4 機。1950年1月、高度経済成長により人件費が増加。ほい。ってなわけで、1950年に入ったとこで今回はここまで。だね。次回に、続きます。おまけは後方の話です。はい。なお先に言っておきますが、時代や兵器、資料によって用語が微妙に変わるのでブレがあります。今回、基本としている参考資料は1970年代までのものになっています。ご了承ください。いわゆるゲームの範囲だね。せやな。さて、今までは誘導システムの話でした。今回は後方、要はどういう経路になるよう誘導制御を行うかという話になります。これは大きく分けると、誘導システムによって2種類になります。フォーミングで使われる比例後方と指令誘導で使われるそれ以外の後方です。結構いろいろ書いてあるんやけど。基本的に追尾誘導には比例後方しか使われませんし、指令誘導はその兵器によっても変わってきます。へえ。順番にやっていきましょう。まず単純追尾です。目標のいる方向にそのまま向かう追尾誘導です。単純ですが理論上、最後の誘導には無限大の核速度が必要で、静止目標でないとほぼ当たらないと言われています。それでなんかずれとるんやな。そこで原則として使われるのが比例航法です。目標の核速度と自身の核速度が比例になっているため、比例航法と言われています。式は、飛翔体の核速度イコール航法定数×小銃船の核速度です。これでなして命中するんやろ。目標の方向が動かずに距離だけ変化するとき、双方はお互いに衝突します。これをコリジョンコース現象と言います。いわゆる電源型交通事故。目標方向が変化しないように旋回するというのが比例航法の概念です。ほう。また、航法定数を設定することで相手より早く旋回し、より早くコリジョンコースに乗ることができます。基本的に角度の情報しかない追尾誘導では比例航法を使用します。角度だけで計算できるのが利点だね。さて、昔のウプ主のサムシムという動画で、指令誘導に比例航法を使用していると言ってますが、厳密に言えばこれは間違いです。まずはコンスタントベアリング、資料によってはコリジョンコース。飛翔体の運動と目標の運動から衝突位置を計算する方法です。この工法では目標と飛翔体の両方を追尾する必要があります。計算上は最短経路を取れますが、目標が起動すると最長経路になる欠点がある工法です。対空には向いてない。次にラインオブサイトパス、スリーポイント誘導とも言います。小銃船に沿うように誘導制御する工法です。レーダービームライディングは機械的にこの工法になるので、レーダービームライディングパスとも言います。指令誘導の対戦車ミサイルは基本的にこれです。高速で移動されると当たらないやつ、少しずらしたりするな。そこで使われるのがリードアングルパスです。目標進路の少し先を狙うように誘導制御します。艦対空ミサイルの RIM にテリアなどで使われたらしいです。おそらくですが、S75 のハーフリードアングル誘導も衝突予想位置の半分の角度を使うこの工法だと思われます。確かに、兵器ごとに違う経路を使っとる。現代では技術の発達により、もっといろんな計算方法があるようです。レーダーとかも発達してるもんね。はい、というわけで、誘導の経路、工法について簡単にまとめました。ほい、次回もよろしくな。また見てね。